もうとっくに付き合ってるものと。ほら来た、その顔だその顔。どうせ付き合ってると思っていたとでも思っていたんだろうと思っていたところだ。言葉を減らせ、井浦君が混乱する。あまってあま。とにかく付き合ってないの。いやいいけど、好きじゃないの？好きだよ。恥ずかしいセリフ言ってる自覚をしてくれ。